皆さんこんばんは、 MK です。今回は結婚式場内部でかなり高いところまで登るテクニックを紹介したいと思います。まずここがどこにあるのかと言いますと、皆さんわかると思いますが、月の国のここですね、結婚式場っていうところから飛ぶと近いと思います。そしてどこに登るのかと言いますと、正面のガラス張りになっているところの柱、花の上ですね、あそこ登ることができるのでやっていきましょう。そしてこのテクニックそこまで難しくないので、ぜひ皆さんも真似してみてください。そしたらまずこの扉で壁キックをします。帽子投げを挟むと非常に早く登れます。でここからヒップドロップジャンプからの帽子投げボディアタック、これでこの外側の柱の上をどんどん渡っていきます。ここも帽子投げボディアタックで、はい、ギリギリ来れますね。でこの柱の上なんですけど、ちょっと足場が悪いので、あまりこう長居しないようにしましょう。結構ね、すぐ落ちちゃうんですよ。なのですぐポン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 行った方がいいと思います。そしてあと1個ですね、ヒップドロップジャンプからの帽子投げボディアタック。でここまで来たら次は狙うところが違うので、そこも解説します。ちょっとカメラがきついですね。スナップモードにして、はい、この花の上の柱の上、ここに直接もう登ってしまいます。でやり方なんですが、ここからやるよりもこの柱のど真ん中、ここからやった方が成功率が高いです。ここでヒップドロップジャンプからの帽子投げジャンプ、壁キック、帽子投げボディアタック、なかなかねここが難しいので繰り返していきましょう。練習してる時はそんなに難しくなかったんですけどね、なかなか苦戦してます。ここから壁キック、帽子投げボディアタック、お、来ました来ました来ました。はい、ここね見てわかると思いますが、柱がちゃんとできてないんですよ。透けてるんですね。で足場も見た目より若干広めなので、そこに着地ができれば今のように来れます。でそしてここまで来たら隣の柱に移っていきます。同じく帽子投げボディアタック、それで、はい、いいですね。これももうマリオの足浮いちゃってますが、ここなんか足場なんですよ。もう一回いきます。ここで OK ですね。もう完全にマリオが空中に立ってますけど全然大丈夫です。ということでこの方法でギリギリ来れます。まあここまで来られると想定してないんでしょうね。この上のところはかなり作りが甘いですね。で他にも登れるポイントがあるので紹介していきたいと思います。はい、先ほどは左に行きましたが、今度は右側に行ってみましょう。これはかなり難しいので、ぜひ皆さんチャレンジしてみてください。これはね、右側のあの上の足場なんですけど、思ってるより狭いんですよ。なので、結構壁の方に寄ってからですね、寄ってからヒップドロップジャンプからの帽子投げボディアタックでギリギリですね。今見てもらってわかる通り、かなりギリギリなんですよ。本当に足場があるかないかのところなので、ここを乗れたら嬉しいんですが、ここ乗ってね、さっきと同じ方法でこの右行けるかなと思って何回かやったんですけど、多分これ行けないですね。足場が狭すぎるっていうのと、上の天井がねこっからこう曲がってきてるんですよ。なのでちょっと厳しかったですね。なので一番高く登れるのがこの場所だと思います。はい、ということで今回は結婚式場内部でかなり高いところまで登れるテクニックを紹介しました。こういう感じで任天堂が意識していない場所まで登っていくの結構楽しいので、今後も見つけたらどんどん紹介していきたいと思います。ぜひチャンネル登録もよろしくお願いします。また次の動画でお会いしましょう。さよなら。